どうもレンジです。今回なんですけど、オフェンスの誕生日ということで、オフェのねおすすめ衣装や、視点ね見ていきたいと思います。はい、まあこれはねちょっとボロい服ってことでね、これは、ある意味レアですね。なんとオフェンスのねオフェンスがオフェンスっていう感じでね、これよく見ていただける通りすげーもっこりしてて、でしかも結構ね肌が露出してるってね、これ結構レアですね、個人的に。まあそんな話はさておき、まあオフェンスのね誕生日イベントですのでね、はい、ぜひね好きな人はここからね行きましょう。はい、このようにね僕は今タスクね完了してきました。これゲームログインに、ウィリアム誕生日おめでとうね。俺これウィアムとかウィリアムスって書いてて全然なんかクリアできなかったんだけど、ウィリアム誕生日おめでとう。はい、でタスクさんの、オフェンスが存在してるかキャラの日イベントシェアで、こちらね、しっかり4回いいねに2回対戦して、これをね、タスクすべてクリアでコインゲットしようね、みたいなやつですね。アイコンはこんな感じですと。今回ね、割引カード受け取りで、こちらね、50% オフ。キャラのやつもあるけど、まあ、これよりね、この 50% オフの方がね、僕は、いいと思いますので、はい、こちらをね、まずゲットしていただくと。そうすることによりましてよ、はい。戻りまして、オフェンスね見ていきますと、はい、衣装を買う画面ねこちら飛んで、はい、最近ねオフェンスずっと使ってて、はい、ドンフェですが、今回ね SR 衣装をおすすめしたいのがもうこちらマッシャンやる。これもうねまあ結構有名なんですけど、消防士っていうねこちらの衣装が、これねマジで SSR っぽいんだけど、もうほんとこれ SR で、なんとねこの髪の毛がバチバチエフェクトがね出てるのすごくない？これで背中にね消火器背負って、はい、こんなこれが、SR 衣装でね全部値段一緒。他のはねまあちょっとこう色が変わったって感じ、はい、の感じでなんかまあ好きな衣装でねいいとは思うんですけど、このミイラ男とかいろいろあるんですけど、唯一ね、他の衣装と比べても SR 衣装の中ではこれね髪がバチバチ光ってすごくおすすめですと。でこれ携帯、まあ買う画面ねちょっと俺もこれ買っちゃってるからできないけど、これ携帯押して、これで割引カード使用って押すと、なんとね、これ159エコーで、買うことができますと。はい、これね。で絶対 50% 使用で。こちらがだいたいそうね、まあ、370円払えば、だいたい400円払えばね、買えちゃうよっていうね、衣装です。で、さらに、こちらね、初心者って押して、このね、衣装ね、開放パックをそもそも持ってる人であれば、これの68エコーで買った方が、安くね済みますのでね、はい、ぜひぜひねこちら、検討してみてください。まあ 50% オフのやつね、まあ使わないでもいいよって人はねこっちの方がまあ安いのでね、はい、ぜひね検討してみてください。まあオフェンス限定になっちゃうんで、まあ400円ね払ってもいいよと思う方はねぜひね消防士おすすめです。はい、レンジのおまけということで今回のオフェンス視点見ていきたいと思います。オフェンスねもうずっとランク戦でねすごい修行のように使っていて、もうほんとめちゃくちゃ難しいけど、やっぱ環境キャラで最近のね、情報ですと、なんとオフェンスねついに弱体化食らってしまったということで、これね板を乗り越えて室外系反射使ってさ、足が速くなってボールをね使うとめちゃくちゃね高速タックル、そしてボールの節約にもなるっていうね、めちゃめちゃねまあテクニック、よく使われてるテクニックがあったんですけど、なんとねそのダッシュ後の速さが、まあ、一定になっちゃって、でそれがね、まあ、廃止されちゃったっていうね、はい、まさかのね、まあ、結果、廃止されたよね、多分されたんだと思うんですけど、いやこれのせいでね、まあ、ちょっとねオフェンス使いとしてはこれは悲しいよね。僕もね、まあ、一応昔からちょいちょいは使ってたんですけど、よくそれ使って、まあ、まあそれぐらいのね知識しかわかんないんですけど、結構ね節約してたんだけどね、これなくなったってことはね、まあ、かなり、痛手になるよねこれ。さあで今回ジョゼフ編ということで、まあその試合が長くなる試合とか特にねそれを使っていくらしいんですけど、はい、いやーマジか。前回のねアップデートでそのなんか一定以上 12ms だっけな、一定以上ね足が速くなんなくなっちゃったんだよね、多分その影響のせいで、はい、遅くなってしまう、遅くっていうかまあ一定になっちゃったっていうね。いやーこれはちょっと悲しいですけど、まあ強いからね言うて粘着自体はやっぱ最強キャラなんでね、はい、まあオフェンスね今日誕生日なんでぜひぜひ祝ってね、まあ消防士の衣装もね、まあ今日だけならね、いつもよりちょっと安めに買えるんで、はい、
50% オフということで、まあ、SR 体験カードね、衣装、あの A 級衣装もね、あの前回のイベントでもらえてたと思うんで、それで開放してもね、結構いいかなって思います。さあ見ていきます。ちょっとオフェンス最近すごいやってるから、オフェンスの視点結構出そうかなって思ってます。うん、まあ、もっとね上手くなってからなんですけど、さあ、ジョゼフということで、殴られてないね。やっぱジョゼフね、軍事工場3殴りとかされるとほんと後半開かなくなるんですけど、さあここはまあ医師心理学者画家オフェンス、はい、なんでまあね、医師ちゃんが刺さってる試合なんでね、はい、なんかあったらもうエミリーダイヤに全部回復してもらおうかなって感じかな。さあちょっと お散歩しちゃってるんですけど、ここは助けに行ってる感じかな。一応ねこれリスナーさんとパーティー組んでいって試合ですね、ランク戦で。うん、さあ画家を探してますね画家どこにいるんだこれ。画家ちゃんが裏だな、これ裏にいるね。まずは救出と。でまあオフェンスね、そう前にオフェンスのね初心者向けみたいな動画出したんだけど、その動画なんか5万再生ぐらいされてて、めっちゃみんな見てくれてんじゃんと思ってね。やっぱオフェンスね使いたいなと思ってる人が多いのかなっていう。まあでもね、ちょっとあの動画俺的にね少しまだ納得いってないとこがいっぱいあって、うん、まだちょっとアップデートバージョンでね、初心者オフェンスの初心者でも使えるね使い方みたいなのね、出そうと思いますのでね、使いたいなと思ってる方楽しみにしていてね、はい、もうちゃんとね知識をね埋め込んでいこうと思うんでね。うん、まあ上位とかなるとねそこはまた違くなるんですけど、ほんとまあマンモスグリフォン、まあ、ユニコーンぐらいまでに、必要なね知識なんかはねその動画でなんとなくわかると思います。さあここは一旦救助して鬼没を吐きました。はい、この鬼没を吐いたということはもう粘着してどうぞというね、ことでも過言ではないですね。まあ画家だから多分ね伸ばされないように、うん、オフェンスと画家だから、まあ、興奮の可能性すごい読んでたんですけど、はい。さあ、ここはタックル、オッケー、しっかり読んでいく。まあ、最初の粘着とか特にね、体をね、隠すこととか大事ですよね。まあ、この体隠す気ないんですけど、この機関車トーマス。さあ、ここタックルね、タックルぶち当てたいよ。読み合って、読み合って、風船状態になってからのタックルで全然間に合います。さあここがちょっとねノックバックがね多分忍耐力つけてたのかな。ジョゼフ人格もしかしたら忍耐力つけてたかもしれないですねこれ。うん、あこれマルチ戦だった、ランクじゃねえのか。さあそのせいでちょっとあまり下がりませんでしたね。僕のタックルも短かったね。まあ残り2台なんで、あとは僕のボールを使い切れば通電するかなっていった感じ。まあオフェンスのボールタックルミスもね、まあ、なるべく0回に抑えたいんですけどね、うん、2回タックルミスとかもう終わりだねはい、オフェンスはほんと地雷になるかね神になるかの2択だから、なるべくここは助けてあげたい。さあ窓枠の方行ってくるのであれば、これタックル決まれば乗り越えさせて逃げるかな。さあ画家ちゃんのイラストもあるから、さあここはタックルして OK ナイス。さすがに樽が当たりますが、んー、怒りに振ってそうだね。さあまだまだ粘着するよ。さあここのね時間を稼ぐことが大事ね、オフェンスね。はい、室外系で、さあこれもねタックルの速度変わってなかったね。やっぱりもっと速かったんだけどね、今の前はやっぱ一定の速さになってしまってる。これは痛いね。本来だったらもっとねオフェンスのボール、うん、耐久値があるはずだからね。さあ近くまで行って解読進んでるんで、この間はい、写真撮らせて、オッケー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 、イラストあるね。さあ画家ちゃん回復させたいよ。このイラスト範囲内でなるべく回復したい。さあ近くにいます、残り1台だ。通電、お暗号機寸止め完了。これはあれだね、あげてほしいね。オッケーオッケーオッケー、写真世界で解読が戻っちゃうんで、さあ美味しい美味しい、勝てる勝てる。まあねちょっとやっぱ駆け引きの時間をね、どんだけ伸ばすかってのも大事ですよね、オフェンスは。まあ、僕的にはね、タックル決めるってよりかは、駆け引きの時間をね、伸ばしていきたいみたいな感じ。
さあガカちゃんが倒れて、ここ救助行きたい、ここ救助行きたい。あ、俺追いか、俺追いか、やばい、倒れる倒れる。さあナイス心理学者、ここはオッケー、連携取れていく。ここでかいですね、回復できたの。さあ一応ね、まあノーワンね、ノーワンなくてもこれ倒れちゃうので、なるべく倒れないようにしたいよ。はい、ちょっと長すぎたのでね、ジョゼフ戦長すぎて少しカットしたんですけど、なんとなくね出れますね。うん、まあ最後は焦らずだね、ジョセフ焦らず、行けば出れますね。まあ瞬間移動じゃないんで、はい、ナイスでした。オッケー、 GG、 Thank you。ここまでご視聴ありがとうございました。今回はねオフェンスの動画だったんですけど、ぜひね、今日誕生日っていうことで衣装がね SR 衣装に関して 50% オフなので、まあ気になってる人はねぜひね消防士おすすめですので、この機会にはね、買ってみてください。またこんな感じで第5動画上げていきますので、気になる方はぜひチャンネル登録やいいねボタン、そしてね配信もねランク戦やっておりますので、気になる方はぜひね、Twitter などフォローして、遊びに来てください。DVD もね、デトバも最近始めたんで、デトバ動画もね、ちょこちょこね、増えていくと思うんですが、そこら辺もね、やりたいと思う方ね、楽しみにしててね。それでは、また次回お会いしましょう。お疲れんち。